はーい。チャランポランタンの小春です。ちょっと画質が良くなったのかなつって、そんな状態で、お送りしようかと思いますけど、小春ね、カメラを買ったの。カメラを買ったのよ。それのね、カメラ買いましたよ動画みたいなのはね、ちょっと実はね、ちょっとね、昨日ぐらいに撮ったんだけど、それのせようかなみたいな時にちょっとね別の話がありまして、その話をねちょっとね先に撮らんといかんっぽいっていうことが分かったので、ちょっとそれを先に撮ろっかなって思っているんですが、っていうのもこの蛇腹談義をへこへこ撮っている期間でですね、私実は国際アコーディオンコンクール、イタリアのカステルフィダルドで行われてるね、ちょっと今静かにして、このなんでしょう、イタリアのカステルフィダルドで行われているコンクールっていうのがね、国際アコーディオンコンクールが開催されたんですよ。ほら、会場がさ、そのイタリアのさところで行われるコンテストだから存在は知っていたんですけど、今年そのコンクールがオンラインの参加が可能になったっていう情報をコバさんからいただきまして、それでワールドミュージックの枠がねまだ空いてますよというねご連絡を耳にしまして、はあそうなんですか、オンラインですかと思って、こんなね日本でホイホイのんきに活動しているアコーディオン奏者ですけれども、これから先オンラインのコンテストになることもなかろうと思って、これは腕試しというか肝試しというか肝試しも今の時期ならありなのではないかとねちょっと思って、実は予選を受けたんですよ。予選もこの動画を送るっていうね、やつなんですけれども、それもねそのお誘いをね、アコーディオンのとまるさんっていうね方がね、京都で活動なさってる方がいてらっしゃるんですけれども、鍵盤のねアコーディオンのね髪の毛がトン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 ってなってるねアコーディオンの人なんだけど、その人とね去年一緒にライブやったりとか、ほんと結構昔からね知っているプレイヤーなんですけど、そのねとまるさんから連絡が来て、デュオで一緒にやらないって言われて、デュオはあっつって、でもこのオンラインのね大会もマジでこの機会逃したらないよなと思って、その予選に参加したんですよ、国際コンクールの。でもその誘いを受けた時に、もうとまるさん自体がさ京都に住んでるからさ、じゃあ一緒に撮らなきゃだよねみたいな、そのデュオやるんだったらとまるさん東京に来るタイミングいつなのって言って、そしたらなんかあさってとか言うわけよ、その誘ってくれた時のあさってとかなの。それであさってですかみたいな。それでもうもうあさって3日後、どっちでもいいや、なんかそのもうマジで超ギリギリのお誘いだったんだけど、マジでそれ以外なんか締め切りの日までにもうちょっとこう締め切りギリギリの時になんか東京来る時ないのって言ったら、もうなんか本当にそのもうあさってとかそれぐらいにしかねこう予定が、東京に来る予定がないっていうから、ってじゃあもし参加するんならもうなんか今もう参加しますっていう、もう決めてさ、もう曲も決めて、もうそのさあさって撮らなきゃじゃんみたいな話で、でもなんか誘いを受けたけど、もうそのもう超ギリギリの日程の中、いやでももうこれはこれを逃したら次なんかこういう機会もなかろう、そのなんか結果はさておき、なんかこうやっぱりねマジでこんなこともなければ参加しようかななんてこう思うことも今後なかろうと思って、もう本当に腕試し、腕試し、結果はもう本当にあれなので腕試しと思って予選を受けたんですよ。それで昨日結果が出まして、通過しました。予選通過しました。予選。いやー、この感
感覚すごく久しぶりというか、とっても昔にね、私国際コンクールみたいなのを、まあ V アコーディオンのですけど、出場させてもらったことはもうほんと10年前だから、いやーなんかもうこの次はないだろうな、もうないだろうなって思って過ごしていた10年。いやーこんなこともあるんですね。まあでもこれもね、こういう機会じゃなかったら絶対にない機会なんで、いやまさか通過できるとは、いや違う、なんかもういやもちろん超全力を尽くしたんだけれども、やっぱりね世界のもう世界のねもうね世界にねいるねアコーディオンのねプレイヤーってねマジでうまいのよ。もうこんな小春なんか比じゃないぐらいうまいわけよ。もうっていうもう超絶技巧なわけがとんでもなく、でもアレンジもタラタタタタタタみたいなのもう本当にたくさん言ってらっしゃるから、しかもなんかこうとまるさんの演奏も小春の演奏ももう共通して言えることは本当にねコンクールに向いていない。もうだけど腕試しとして参加したんですよ。で通過したの。いやもう本当にそれで次が決勝なんですね。決勝戦。ちょっとね、いやーそうか決勝か、そうか、いやー結構今ちょっと状況が把握できてない。ほんとちょっと参加しといて何を言うてんねんって話なんですよ。でもまあなんだろう、なんかこうまあ本当にびっくり、とりあえずびっくりでね。まあでもこれは決勝戦こう超ベストを尽くして悔いのない演奏をしようかと思っている次第です。本当に。でねでも一つ問題があって、とりあえず何度も言うけどとまるさんは京都に住んでるのね。京都だからなんかこうなんだろう、今日ね久々にもう会ってリハーサルをガーンってしたんだけど、次また会う時というのはコンクール当日になるんですけれども、コンクール当日はオンラインでそのイタリアとつないでですな、それで演奏するっていうタイミングがあるんですよ。でなんかもうまあそれが今突然さまざまな準備をしております。あとは自主練をするのみ。あとはでももう本当になんかこんな経験がねできるなんて、本当にこの時期じゃなかったらもうしなかったかもしれないと思うと本当にね感謝してます。本当に感謝してます。なんかこんななんだろう、こういうなんかやっぱ大会とかの気持ちっていうのはね、なかなかちょっと別のなんかちょっとライブでは味わえないまた別のなんか感情がねなんかこうポイポイ出てくるから、これはなんかなかなかまあ今の時期じゃなかったらね、いやだからもう本当にいい経験をさせてもらっております。なんでね、もうカステルフィダルドってもうイタリアのねそこの町でもうほとんどのアコーディオンが作られてるのもとってもたくさんそこの町で作られて、でそこの町での大会なんで、もう本当に本場超本場のね大会で、いやーちょっと本当に決勝に残れたことだけでもとても感謝しております。決勝に残ったっていうことだけでももうこれから20年ぐらい頑張れそう。いやーなんかとりあえず悔いのない演奏ができたらなと思っておりますけども、本番はまあもうちょっと本番は10日かそこら後なんですけれども、とりあえずベストを尽くしてこよっかなと思っております。本当に皆さんも自分の活動をなされているところでぜひ腕試しというのは数年に一度あるといいかもしれません。何の勧めだって本当に。まあとりあえずご報告でした。ジャブラ談義を見てる人はねこういう話興味あるでしょ。まあジャバラ談義をね見てる人にはちょっと報告しておこうかなと思って報告しました。たったったいい演奏ができたらいいな。はい、それだけです。お騒がせしました。取り急ぎ
ご報告でした。つっつっつ。